オーディン、ついに姿を現したか。あの者の力、計り知れぬ。ヤツやアレスに今挑むのは無謀だ。各地の味方を援護しつつ、脱出戦に誘導しよう。秀吉、皆を無事に逃がすために力を貸せ。オーディンと対抗するべく、アテナも守ってほしい。お安い御用じゃ、美人は守っちゃれ。なんて、お茶だけ取る場合じゃねえわ。世話かけて悪いな。敵の勢いが半端なくてよ。ここで命は捨てられない。味方と共に引くと死ぬ。見事な手際だった。そう言って助かったぜ。ゼウスとやり合った後じゃなければな。ジョカ殿の言う通り、引くしかないわい。それに父の力を奪ったアレス、今は人の手には負えまい。お前たちは早く逃げろ。強がり、お前の手になら負えるというのか。仕方あるまい。さすがなるご活躍、あなたと共に戦えることを誇りに思います。私こそ全ての世を滑る存在。そう、全てっちゅうことは、この世界も戦界もわしらの住む人間界もが。そう、そのための手段がここにはある。邪魔をするなら消してくれよ。こうなっては人も神もない。今は生き延びるため力を合わせましょう。分かった、この場を切り抜けるとしよう。船で逃げるなど凡人の考えそうなことだ。この私が燃やし尽くしてやる。炎をまとった怪物だと。奴ら、船を燃やす気か。早く操っているものを倒さねば。船を燃やされてたまるかよ。わしが止めてやれ。撤退を邪魔されてはかなわず、炎の怪物を吹っ飛ばそうぞ。わきまえろ。選ばれた人間も不可能はない。怪物も面白いように従ってくれる。あの男が怪物を操っているのか。奴を撃てば怪物を止められるはずだ。君は失敗しただと。これは何かの間違いだ。小賢しい真似。ド根性。こうなってしまっては船での撤退は難しい。陸路から逃げるとしよう。秀吉、アテナや皆を連れてタイロへ向かうぞ。承知したね。段取りは全てわしがやっちゃる。皆急いでこの戦場を離れるんじゃ。こっちのしんがりはわしが受け持つ。ではもう一方のしんがりは私にお任せ。ドレフさん、どうかお気をつけください。後ろを任せたぜ秀吉。俺たちは退路を切り開く。サルメが踏ん張っておるか。鬼柴田の部で退路を確保してやるわ。人間を頼るなど情けないが、今は協力するしかあるまい。いや、さすが相変わらずお見事ですね。大したやつだ。お前さんの力頼りにしてくれ。さすがだな、お前の武勇頼もしい限りだ。敵を逃がしては武門の恥。弁慶、二手に分かれて追撃するぞ。おうよ義経様、あっちの連中は俺がぶっ潰してくるぜ。その簡単に逃がしてはくれぬか。敵の追撃、この高幸福が防いでやるわい。
さあ相手をせい。あっちゃおっきく気負ったね。あの頭巾のやつなかなかやりそうじゃねえか。けどよ、こっから先は行かせねえ。大したやつじゃ。お前さんの力頼りにしとるで。ロキ殿、あなたの叶えたいこととはオーディンの復活、そしてゼウスの死なのですか。まさかそんなものは序の口に過ぎない。私の願いはこの先にある。駆け引きの妙見せてやろう。大波じゃ。これが父上の力。俺は主神になったのだ。正しき秩序で世の全てを支配できる。正しき秩序、父上のやり方ではいけなかったというのか。絶対絆を見せるぞ。任せろ。手安で。命が惜しければ獲物を置いてきな。今日はこれぐらいで勘弁してやろう。天下無双の誉れ、お前のもんよ。オーディンの野郎、弱そうな気配を感じるぜ。目障りだ。気に食わぬわ。オーディンとやらは他の神とは威圧感が違うわ。その活躍やの、トシエ。槍のマタザを名乗るだけあるわい。ここで遅れは取れねえからな。あんたの暴れっぷりもすげえぜ、カオガイ殿。人間ども、悪あがきなら、この俺が直々に消してやる。せっかくだ、私の力を見せてやる。お前はアレスを何にしてやる。なめんじゃねえ。オーディンたちも出てきたか。できれば奴らの相手はしたくなかった。だが一体何持ち込めれば勝機はある。ついてこいよ。一人一人囲んで倒してしまおう。さあ、そろそろもう一人の招待客が来る頃。破壊への渇望が止められぬ。奴らに滅びよう。こんな時に破壊神まで現れるとは。しかもあいつ、ほう、小賢しい真似を。しまっては船での撤退が難しい。陸路から逃げるとしよう。秀吉、アテナや皆を連れて退路へ向かうぞ。承知したで。段取りは全てわしがやってる。仕方あるまい。皆急いでこの戦場を離れるんじゃ。こっちの新狩りはわしが受け持つ。ではもう一方の新狩りは私にお任せ。秀吉様、どうかお気をつけください。後ろは任せたぜ、秀吉。俺たちは退路を切り開く。猿目が踏ん張っておるか。鬼柴田がここで退路を確保してやるわ。人間を頼るなど情けないが、今は協力するしかあるまい。いや、さすが相変わらずお見事ですね。さすがだな、お前の武勇頼もしい限りだ。ロキ殿、あなたの叶えたいことはオーディンの復活、そしてゼウスの死なのですか。まさかそんなものは序の口に過ぎない。
私の願いはこの先にある。敵を逃がしては部門の恥。弁慶、二手に分かれて追撃するぞ。青よ、義経様、あっちの連中は俺がぶっ潰してくるぜ。ちっ、その簡単に逃がしてはくれぬか。敵の追撃、この高校服が防いでやるわよ。さあ相手をせい。敵将あっちゃー、追っ手が気負ったね。あの頭巾のやつ、なかなかやりそうじゃねえか。けどよ、こっから先は行かせに。ここは出せ。いや、さすが相変わらずお見事ですな。すべもなく負けると。これが父上の力。俺は主神になったのだ。正しき秩序で世のすべてを支配できる。正しき秩序、父上のやり方ではいけなかったというのか。命が惜しければ獲物を置いてきな。今日はこれぐらいで勘弁してやろう。さすがだな、お前の武勇頼もしい限りだ。オーディンの野郎、ヤバそうな気配を感じるぜ。皮肉はねえ。オーディンとやらは他の神とは威圧感が違うわ。人間だ、悪あがきなら、こう俺が直々に消してやる。せっかくだ、私の力を見せてやる。ロキ、お前はアレスを援護している。はっ。オーディンたちも出てきたか。できれば奴らの相手はしたくなかった。だが一体何に打ち込めれば勝機になる。一人一人囲んで倒してしまおう。相変わらず凄まじいですね。アイカの者の功も残しておいてください。見事な活躍やの、トシエ。槍のマタザを名乗るだけあるわい。ここで遅れは取れねえからな。あんたの暴れっぷりもすげえぜ、郊外殿。私が終わらせてやろう。はい、はい。逆らう相手を間違えたな。その浅はかさ、後悔させてやろう。さあ、そろそろもう一人の招待客が来る頃。赤い家の渇望は止められん。奴らに滅びる。こんな時に破壊神まで現れるとは。しかもあいつ、わしを追って来たなんか。敵足、逃げろ。無理に戦うんじゃねえぞ。追いつかれる前に逃げ切れ。膝をつかせた、だと。この屈辱、永遠に忘れんぞ。こちらは逃げ切れた。残っている者も皆、助け合って撤退してほしい。と呼ばれるだけはあるぜ。へい、ワヌシの怪力こそ見事なもの。この会は前にもしとる。私に挑むとは愚か。力だぜ、絶望するがいい。私は逃げ切れたが、人間たちは大丈夫なのだろうか。よし、
らうまく撤退できたようじゃな。あとはわしらが逃げ切るだけじゃ。の定めからは逃れられない。うわっちゃ、追いつかれちゃった。このままじゃ退却できんわ。戦うしかねえ。我は命であった。命にあらついてこいよ。世界の意志に従い世を滅ぼす者。聞きますよ。我を倒そうと意味はない。世界は滅びに向かっている。なんとかなったわ。今のうちに急いで逃げるんじゃ。力を思い知ったわ。今後どう戦うか知恵を絞らんとな。なんとか逃げ切れたか。よし、まずまずの結果よ。上出来だね。